もし何気なく眺めた SNS 投稿に本物の遺体が映り込んでいたら、遡ること8年前の2015年4月4日、アメリカメリーランド州。スマートフォンを片手ににっこりと笑みを浮かべたその女性はアマンダ・テイラー。芸能人のような整った顔立ちの彼女は SNS に頻繁に自撮り写真を投稿してはフォロワーの反応を楽しんでいました。そしてアマンダの投稿はいつもただ普通に自分の顔を映しているだけではありません。彼女と夫のレックスは殺人鬼を扱った映像作品が大好き。そんな二人は殺人鬼と殺された遺体にそれぞれ扮した写真を撮影することがよくあったんです。よし、今日はとびきりの一枚が撮れたね、レックス。そうやってその日もいつものように自撮り写真を SNS に投稿したアマンダ。しかしこの時彼女がアップしたその投稿を見たフォロワーたちはいつになく恐怖の表情を浮かべていました。それはアマンダが本物の遺体と記念撮影をしていたから。遺体との自撮り写真を SNS にアップする女。彼女が本物の殺人に手を出してしまったその理由とは。女が犯行を繰り返すのは愛する夫のためなのか、それともおそす、鹿児島に行ってみたいよ、ケンちゃんです。鹿児島は桜島が有名、やみやみこです。最近北海道も行って、沖縄も昔一緒に行ったじゃないですか。大阪も昔一緒に行ったじゃないですか。名古屋も昔一緒に行ったじゃないですか。仲いいな、俺ら。主要なとこ行ったなーみたいな。まだまだあるわよ。福井県とか行ったことないでしょ。若狭湾とか結構名所あるわよ。なんかね。絶対何も分かってないじゃん。瀬戸内海沿いもいっぱいいいとこあるし。四国もそうだし、四国も行った。中国地方のね。中国も行った。で、特に北陸とか何考えたんですよ。どこ行きたいか。沖ノ鳥島か鹿児島か新潟しかない。ご飯が美味しいとこで。沖ノ鳥島は200海里の中で何とってもいいわけじゃないですか。与那国島は私行ったことあるわよ。台湾に一番近い島。与那国島から台湾見える。そんな近いんだ。すごいね。本日ご紹介するのはアメリカで起こった殺人事件について。犯人はですね、犯行後 SNS に自撮り写真をアップしていたんです。そしてですね、キモいなって言葉選ばずに言うと思うんですけど、犯人なんと被害者の遺体とともに写真を撮っていたという、どういう神経してるんだっていう、そういう話なんです。SNS って無差別に表示されたりするじゃない。見た人のトラウマになっちゃうのもあるんだけどさ、あげたら捕まっちゃうじゃない。バカなの犯人。なんでそんなことしてんの。バカなんですよ。犯人はね、もともとね、殺人に強烈な憧れがあって、写真自体は被害者への手向けだったとも言われてるんですけど、よくわかんないんですよ。犯人はね、一体どのような事情に突き動かされていたんでしょうか。殺人鬼に憧れた夫婦。遡ること8年前の2015年4月4日、アメリカメリーランド州モンゴメリー郡。その日の午後3時半頃、閑静な住宅街のとある一軒家に目を閉じてソファーに横たわる年配男性の姿がありました。男性は鼻にチューブをつけており、重い病気を患っていることは誰の目に見ても明らか。しかし男性がピクリとも動かなくなってしまったその原因は、決して彼が患っていた病気のせいなどではありません。その原因を物語るのは、男性の傍らに立ち勝ち誇ったような笑みを浮かべる一人の美しい女性。レックス、あなたのあだは打ったわ。静かにそうつぶやいた女性の手には血の滴ったナイフが握られており、部屋にはむせ返るような血の匂いが立ち込めていました。たった今、この家で惨劇が起こってしまったその理由を知るには、さらに約6年前まで遡る必要があるんです。いやー、最後のシーンはすごかったな。最高にクールな殺し方だったわ。2009年、モンゴメリー郡の住宅街に少し風変わりな夫婦が暮らし始めました。テレビの前で興奮した様子で話をしているのは、アマンダ・テイラーとその夫、レックス・テイラー。お互いに19歳の若さで結婚した2人には、とある共通の趣味がありました。それは殺人鬼を扱ったものや血が飛び散るグロテスクな描写が登場する映画が大好きだということ。忙しく子育てをしながらも、2人は時間を見つけてはそういった残虐描写の映像作品を堪能する時間を楽しんでいました。趣味が高じた夫婦は2人で殺人鬼、そして殺された遺体に扮する写真を撮影するようなことも。そんな周囲から見れば変わり者に見える趣味がアマンダと夫レックスの絆を一層強く結びつけていたんです。殺人鬼が出てくる作品が好きな人世界に5万といると思うんだけど、その趣味が殺人事件に繋がっていっちゃうっていうの。夫婦のね、この趣味が直接関係があるわけではないんです。夫婦はね、それとはまた別のとある問題を抱えていました。それは夫婦が結婚してから5年が経った2014年8月、とある男性の葬儀に集まった人々は悲しみをあらわにしていました。そんな一同の中には妻アマンダの姿も。彼女がうつろな表情で見つめる棺の中の遺体は、そう夫のレックス。つい先日まで殺人鬼の映画を見ながら笑い合っていた彼は、本当に亡くなっているのか疑いたくなるほどに穏やかな表情で眠っていました。そしてそんな夫レックスの顔を見つめながら、アマンダは誰にも聞こえないほど小さな声で確かにこう言ったんです。レックス、私が必ず
あなたを殺したあいつを殺すわ。夫のレックスは誰かに殺されたってこと、アマンダが殺人事件を起こしたのは、その復讐のためってこと？ここまで見るとそういう風に見えますよね。うんただ実はね、レックスは殺されたとも言えるけど、そうとも言えない特殊な事情にあったんです。一体彼の身に何が起こったというんでしょうか。悪魔の薬。それはレックスが亡くなる少し前のこと。薬が欲しい。ふらふらとおぼつかない足取りで自宅リビングの戸棚を開けた夫レックス。彼は何かの錠剤を手のひらに取り出すと、コップ一杯の水と一緒に飲み込むんです。薬を飲み終えると同時に安堵の表情を浮かべたレックス。彼がたった今服用した薬はオピオイドと呼ばれる鎮痛剤。そう、実はレックスは薬物中毒になっていたんです。オピオイド中毒を起こすってことはそんなやばい薬なわけ？非常にね、優れた薬でもあるんですけど、中毒性もね、本当にやばい薬なんです。というわけで本日のメトラキーワード、オピオイドについて。オピオイドとは中枢神経、末梢神経に存在するオピオイド受容体に結合し、鎮痛効果をもたらす薬。ケシの実から抽出される天然由来のもの、科学的に合成されたもの、その効果を持つ薬、すべての総称なんです。オピオイドの鎮痛効果は非常に強力で、がん患者の痛み止めなどにも用いられているんです。また、日本では咳止めとしても利用されていたりと、意外に身近な薬に使われているのも特徴なんです。オピオイドは優れた鎮痛効果を持つ反面、過剰な摂取を続けると中毒症状を引き起こす危険性があります。オピオイドは摂取時にいわゆるハイになったような多幸感をもたらす薬。中毒になると薬が切れた際に逆に不安やイライラに見舞われるようになってしまうんです。また、オピオイドの過剰摂取は呼吸数の減少を引き起こすため、最悪の場合、低酸素症で命を落とすこともあります。アマンダの夫レックスがオピオイド中毒になってしまったのは2005年、彼がまだ15歳だった頃のある出来事がきっかけでした。お父さん、薬の時間だよ。体起こせる？ベッドに横たわる父親に向かい優しく声をかけたレックス。彼の父チャールズ・テイラーは重病を患い、ほぼ寝たきりの状態にありました。レックスは15歳の若さにもかかわらず、そんな父親の介護を献身的に買って出ていたんです。しかし気丈に振る舞ってはいても、友人と遊ぶ暇もなく、父親の介護を行うその日々は思春期のレックスにとって決して負担の軽いものではありませんでした。一仕事を終えた後、そうやってため息を漏らしたレックス。父チャールズは息子の暗く沈んだその表情を見逃しませんでした。レックス、これをあげよう。心が楽になる薬だから。そう言ってチャールズが差し出したその薬は、自身が鎮痛剤として処方されていたオピオイド。レックスの心が疲弊しきっていることに気がついていたチャールズは、自分の介護でそうなってしまった責任を感じ、薬で少しでも気が紛れればと考えたんです。息子へのね、気遣いのつもりだったのかもしれないけど、病気でもない人に勝手に薬処方してるようなことじゃない？父親がね、勝手に与えたこのオピオイドこそがレックスを殺したと妻のアマンダは考えているんです。15歳の頃から9年間オピオイドを常用し、完全な中毒になってしまっていたレックス。薬の離脱症状でうつ病を発症した彼は2014年8月、自宅の物置小屋の中で首を吊り、自ら命を絶ちました。最愛の夫の死に妻アマンダは打ちひしがれ、精神科病院に入院するほどの事態に。しかしそのわずか3日後、あの薬さえなければレックスは死ななかった。退院した彼女は夫のいなくなったその自宅へ戻り、何かを覚悟したような表情でそうつぶやいたんです。ここから冒頭の殺害シーンに繋がるってわけ？仇がどうのとか言ってたもんね。そうなんです。ここからね、妻アマンダは義父チャールズへの復讐に全てを捧げるんですよ。そして復讐を遂げたその後、彼女はさらに信じられない行動に出るんです。妻の誇り。2015年4月4日、アマンダはとある民家の玄関チャイムを鳴らしました。しばらくして中から顔を出したのは、弱々しく痩せ細った年配の男性、義父のチャールズでした。今日は起き上がれるくらい元気なのね。よかった。そうやって笑いかけるアマンダに、怪げそうに顔をしかめた義父チャールズ。夫のレックスが亡くなって以来、アマンダがチャールズの元を訪ねてくることなど、滅多になかったからでした。さらに、チャールズがこの訪問を不審に感じた理由はもう一つありました。そちらの方は、チャールズが目をやった先にいたのは、アマンダよりいくらか年上の男。そう、この日アマンダは見知らぬ男を連れ、チャールズの元を訪れていました。お友達なの。私とだけ話してもあまり面白くないでしょ。肩をすくめながらそう説明するアマンダ。そう言われると拒むわけにもいかず、チャールズも黙って男とアマンダを自宅へ招き入れたんですが、自宅リビングへ2人を案内する最中、背中に焼けるような激痛を覚えた義父チャールズ。その背後では、その手にナイフを握ったアマンダが冷たく微笑んでいた。あまりの痛みにその場に崩れ落ちたチャールズ。あんたのせいでレックスは死ね。アマンダは倒れたチャールズをめがけ、憎しみをあらわに何度となくナイフを振り下ろした。しばらくすると、チャールズは息を止め、ピクリとも動かなくなった。そして憎き義父の遺体を前にしたアマンダは満足げな様子でポケットからあるものを取り出す。それは彼女
女のスマートフォン。次の瞬間、スマートフォンを構えたアマンダは血の滴ったナイフを掲げ、岐阜の遺体と記念撮影をした。レックス、私はあなたが大好きな殺人鬼になれたわよ。みんなにも見てもらわなきゃ。アマンダはその後、逃走するその最中で、岐阜チャールズの遺体を写した自撮り写真を SNS に投稿。私は夫に誇れる行いをした。写真とともに投稿されたその言葉には、岐阜への恨み、そして自分は愛する夫のために正しい行動をしたという自信が滲み出ていました。ちなみに、アマンダと一緒に岐阜チャールズの自宅を訪れた男は、ショーン・ポールというアマンダの友人。ショーンは容姿端麗なアマンダに好意を抱いており、彼女のためなら何でもする男。彼は殺害用のナイフと拳銃2丁を用意したほか、30回以上刺されても生きていたチャールズの後頭部を鈍器で殴り、息の根を止めた張本人でもありました。SNS にアップするアマンダをマジでどうかしてるんだけどさ、ショーンってやつは別に岐阜のチャールズに何の恨みがあったわけでもないわけでしょ。何してくれてんのよ。帰れもツッコミがちょっと強いわね。なんかほんと帰ってほしい。貯めてそれアマンダの復讐はチャールズを殺した時点で完結したかに思えたんですけど、その後の彼女のね暴走っぷり、誰も止められなかったんです。狂った女の末路。犯行後、アマンダとショーンの2人はケンタッキー州、テネシー州、ノースカロライナ州と州をまたいで逃走。SNS の反響でアマンダが犯人だということはすぐに特定されたものの、警察はなかなかその居所を突き止められずにいました。そして逃走するその中でもアマンダはさらなる犯行を重ねていくんです。ノースカロライナ州のブルーリッジ山脈に差し掛かったその時、アマンダは不意に車を止めました。ちょうど休憩にいいな。見晴らしのいい山道の途中でアマンダが車を止めたことは、共犯のショーンから見てもごく自然なことに思えました。しかしアマンダが車を止めた理由は決して休憩のためなどではなかったんです。止められたその車から外へ出ると、大きく伸びをしながら山間の心地よい空気を吸い込んだショーン。すっかり休憩のつもりでいた彼は、続いて車から降りてきたアマンダが放った一言に耳を疑うことになります。あの車、女2人だけよ。殺してきて。そう言ってアマンダが指さす先には、休憩のために停車していた1台の車が。その車内では女子大生2人が楽しそうに談笑していました。復讐は済んだはずじゃないのよ。なんで無関係な人まで殺し始めちゃうわけ？完全にタガが外れちゃってますよね。共犯者のショーンも宮美子さんと全く同じ感想を言ってるんですよ。おいおい、何言い出すんだよ。もう復讐は済んだろ。アマンダの突拍子もない命令に困惑の表情を浮かべたショーン。そう、いくらショーンがアマンダに従順だとはいえ、彼が殺人を手伝っていたのはあくまでアマンダの復讐を叶えるため。無関係の一般人を襲うなどという何の意味もない犯行はショーンとしてもお断りだったんです。ただこの時のアマンダはすでにその理屈が通用する状態ではありませんでした。そう、次の瞬間、アマンダはショーンの首元に至近距離から発砲。私を裏切るなら死ね。そこからアマンダは岐阜チャールズの時と同じように動かなくなったショーンと記念撮影。その後一人で車に乗り込み逃走します。しかしその逃走劇は長くは続かず、ノースカロライナ州アッシュビル近郊でアマンダはあえなく逮捕されることに。こうして迎えた2015年11月、第1級殺人の罪に問われたアマンダは終身刑の判決を下されることになります。そして実は彼女の他にももう一人この事件で裁かれることになった人物がいました。それは共犯者のショーン。実はショーンはアマンダに首元を撃たれた後、奇跡的に一命を取り留めていたんです。結局彼は司法取引に応じたため、懲役60年の刑となりました。確かに少しやりすぎたかもしれないわ。でも積もり積もった怒りをあいつにぶつけることができて幸せな気分だったわ。裁判の最中、一切反省の色を見せずにそう言い放ったアマンダ。岐阜を殺害し、その記念写真を SNS にアップした彼女の行動は、亡き夫レックスへの腹向けのつもりだったのでしょうか。しかし、いくら父親に人生を狂わされたからといって、夫レックスは本当に父親の死を望んでいたんでしょうか。アマンダの行動は無関係の人を手にかけようとしたことも合わせ、全て独りよがりの暴走だったように思えてなりません。